皆さんおはようございます。皇室の話題どうぞよろしくお願いいたします。今回取り上げるニュースはこちらです。記事の一部を引用してお伝えします。眞子さんは感動ではなかった。秋篠宮家で送別会をしていた秋子宮殿下は眞子さんを感動した、駆け落ち婚など報道されていたけど、眞子さんは赤坂御用地内で改修中の秋篠宮邸近くにある広場でお別れ会をしてもらっていたことを週刊女性誌が書いているわね。眞子さんの家族、殿下と典子様、恵子様、皇嗣職、皇宮護衛官、宮家の関係者、眞子さんを席割った外部の関係者など約50人が集まって眞子さんを見送ったそうですよ。悠仁さまも同席されたかどうかは週刊女性の記事だけではわかりません。しかしこれではっきりしたのは、秋篠宮家はこれからも眞子さんをサポートしていくだろうということだわね。金銭的に困れば直接送金はできなくても、殿下が親しい人に娘夫婦を頼むと一言言えば金銭的援助や就職先の斡旋はしてもらえるので声をかけるだろうし、迂回送金もあり得るだろう。秋篠宮か悠仁さまの即位には小室夫妻が揃って参列をしている可能性も否定できないわ。元内親王は完全な平民ではないのにね。宮内庁差し向けの車で運転手 SP 付きで自動車免許更新に行く直子さん、まるで護送されているみたいに見えるわね。眞子さんにしたら宮内庁差し向けの車で SP 付き運転手付きではまた加藤平民がうるさく批判するだろうからと思って顔を上げることができなかったんじゃないかしらね。しかし黒田清子さんの場合も結婚当初は一定期間 SP がついていたわよ。しかし黒田清子さんは国民に対し喧嘩を売るようなことはなさらなかったので、清子さんに SP がつくことに違和感はなかったし、むしろ当たり前と思って誰も文句を言わなかったわよ。頭を上げることができない事態になったのは眞子さんの対応が悪かったからじゃないかしらね。これが元内親王のお姿とはね。平民どもと目が合わないように目を閉じているのか。小室眞子さん入院中の祖父川島達彦さんを見舞いに行った小室夫妻、電話をかける姿は眞子さんの姿は小室とそっくり。やっぱり似た者同士が引きつけられたってことなのかしらね。平民の暮らしに憧れてきたから平民以上にラフな格好でお出かけなのかしら。恵子様もこの先皇室の伝統を守っていく気なんてさらさらないって感じだわね。典子様ご成婚前最後の選挙の投票に美智子様お得意のデザインをお召ししになって現れ、まあだ結婚していないのに何様のつもりかと元皇族方が怒ったことがあったのよ。これほどまでに典子様はお姫様になりたくて結婚前から皇室らしさ満載だったのと正反対で、眞子さんは平民になりたくて実にカジュアルなお姿でお出かけだわ。皇室に憧れたお母様の典子様と平民に憧れた娘の眞子さん、おそらく恵子様も皇族にふさわしい方との婚姻は望めそうにない雰囲気で、二人の娘は土庶民になっていく。しかし元内親王の肩書きは終生消えず、お別れ会をしてもらっているのだから感動で、はなくこの先生活に困ることはなくサポートを受け続けるんだろうと思う。それをわかっているから小室親子は眞子さんを狙ったんだろうけどね。小室家が司法試験にずっと受からなかったとしても返済なしの援助は受けられるだろうし、ビザだって無条件に出るし、おめでたい一家であることは間違いないのよ。司法試験前には国際弁護士肩書きの人たちが小室家は優秀だから合格間違いなしを連呼し、落ちた途端に非常に難しい試験だと言い出し、NY 州とカリフォルニア州では難易度が全く違うのにどう別にして
アメリカ副大統領は一回落ちているとか言い出し、擁護してくれるのよね。それぞれの職場で能力が不足していると職員を思っても叱責されることはないだろうし、思いやがった考えのまま生きていくんでしょうね。2. 中国メディアが小室夫妻の生活を特集。宮内庁が24時間サポートで贅沢な生活。中国メディアが眞子さんと小室圭さん夫妻の生活を特集し、宮内庁による24時間サポートで贅沢な生活とズバリ指摘した。中国メディアテンセントが時事問題を扱うサイト紅袖説ごとによる論説を掲載。小室夫妻の現在の生活ぶりと今後について特集した。眞子内親王は結婚後も食べ物やファッションの心配がなく、東京の高級マンションに住み、宮内庁が24時間サービスを提供しているとの見解を示した。皇室を去ったことで今後の生活を不安視する声もあるが、眞子内親王は皇室を去っても服や食べ物に困らない生活を送っているので国民の心配は不要だ。一般人から数ブロック離れたところで贅沢な生活を送っていると、高級マンションでの生活に加え買い物など日常生活をサポートする体制も万全で超セレブ生活を過ごしていると指摘した。渡米後もそうした浮世離れした生活が続くと予想。眞子内親王の安全を確保するため、当分の間はニューヨークのアパートメントは秘密にされ、小室圭とその妻の日常生活のサポートは皇室が担当するとの主張を展開した。中国にも正論を言われるとは、世界中の笑いものだね。そして小室家をめぐる数々の疑惑や、一般人のはずの小室夫妻に対する様々な月度が国民の度利を買っていると指摘。この結婚は祝福されていないようで、眞子内親王は皇室の反逆者とさえ見なされており、すねらぎ質の印象を覆している。国民が信頼できない結婚を防ぐために、日本人は街頭で行進してデモを行い、抗議行動も起きたと結婚前の反対運動の様子も紹介した。これらの点を踏まえて、皇室の手が長すぎると反対する人々もいる。眞子内親王は庶民と言い婚して皇室を去ったので、自立した生活を送るべきであり、宮内庁が庶民に仕える必要はないと、小室夫妻へのサポートは一は不要と指摘。実際眞子内親王はまだ自分を甘やかしており、直接買い物をしたりその必要をさえないと断じた。小室夫妻への注目は中国でも相変わらず高いようだ。様々な疑惑について説明してくれると思ってたのに、一般人になったら特権を使わず税金の無駄遣いをしないと思っていたのに、試験に合格してやっと自立すると聞いていたのに、国民は誤った情報がなぜか間違いのない事実であるかのように取り上げられ、いわれのない物語となって広がっていくことに恐怖心を覚えるとともに、つく悲しい思いをしています。今心を守りながら生きることに困難を感じ、傷ついておられる方がたくさんいらっしゃると思います。より多くの国民が心を大切に守りながら生きていける社会になることを心から願って、秋篠宮家のお金の流れに対し監視することを求めます。また秋篠宮家の皇族としての資質を問い国民審査を求めます。この問題に関するいくつかのオンライン意見は次の通りです。眞子さんが一時金を辞退しても何も不自由はないのでしょうね。結局はある程度の生活レベルを保てるように宮内庁が月度するのですから。国内だけでなく海外からも贅沢って思われているのね。好き勝手に生活する分には何も文句は言わないが、言ってることとやってることが違うのには首をかしげたくなる。浮世離れした生活ができるのは誰のおかげか教えてあげてください。こんなことを許していたら、窮屈な皇族生活より自由で生活保障のあるこっちを選ぶ皇族が続くのでは。とりわけ恵子様もなんか怪しい感じ。早く経済的サポートだけでも止めて少しは苦しさを体験すべきでは。ということは、
普段から贅沢な生活をされていたのでしょうか。コロナ禍で国民も生活が大変な中でもそうだったんですかね。もう良い大人なんだから宮内庁も本人たちに任せてみては。旦那、歯買い物くらいはできますよ。ネットスーパーもあります。宮内庁による24時間サポートで贅沢な生活本当にやめてほしい。清子様の時代なら宅配業がそんなにメジャーじゃなかったからしばらくサポートするのは理解できます。でも今の時代、ネットショップもサーバーもハウスキーパーも何でも揃っている。貯金を減らしたくなくて宮内庁を利用しているなら今すぐやめてほしい。